哟。 いらっしゃい。 Thank you.
兄ちゃん、ちょっと聞きたいことがあるんだけど。このホーンフロックの肉ってアイテム、どうやって使うのかな？珍しいの？食べられるってこと？ちゃんっていつもアスナさんに手料理をごちそうになっているの？アスナさんのところに持っていくのはやっぱりやめ。お兄ちゃん、私自分でやる。私だってこの2年間でお料理勉強したのよ。アスナさんばっかりずるい。私だってお兄ちゃんに手料理食べてほしいの。美味しいごちそうを食べさせてあげるから。ごめんなさい。体に悪いよ。お兄ちゃん
体震えてる。寒いの？どうしよう、どうしよう。どうすればいいの？そうだ、寒いなら私の体で。こうやってれば少しは暖かくなるはず。大丈夫だよお兄ちゃん、私がずっとついてるから。良くなったみたいだね。私はよくこうしてくれてたじゃない。私が風邪ひいた時ずっとそばについててくれた。だからお互い様、兄弟なんだから助け合うのは当たり前だよ。まあ人肌で温めるっていうのはちょっとやりすぎだったかもしれないけど。そうだ、お兄ちゃん、朝ごはん食べられそう？お待たせ、お兄ちゃん。はい、お兄ちゃん、朝ごはん。これくらいなら私の熟練度でも作れるからさ。風邪の時はいつもこんなお粥作ってくれたよね。味付けはシンプルなのになんだかとっても美味しくて。現実に戻ったらちゃんとした手料理食べさせてあげる。
リアルだったらアスナさんにだって負けないんだから。いらっしゃい。Daddy. Thank you.
相談があるんだけど。